どうもどうも、サボテンです。今回は以前から気になっていたインテル12世代と13世代 CPU に共通の大化倍紙問題とその影響で CPU が思ったより冷えない問題は本当なのかを確認するため、サーマルライト社の CPU コンタクトフレームに交換してみました。メイン PC で使用しているのは Intel i9-13900KF という定格 253W の爆熱 CPU ですが、NZXT クラーケン Z63 会員制で CPU クーラーをもってしても、マザーボード標準の CPU フレームでは、ゲーム中に CPU 温度が瞬間的に100度に到達して、サーマルショットリングをたびたび起こしている状態ですが、サーマルライト社の CPU コンタクトフレームに交換することで、CPU の歪みを修正することで冷却性能が向上して、CPU の本来の性能を引き出せるのではないか、という目的で今回は単発 PC をオーバーホールしました。ということで、定番の CPU パワーソフトベンチマークソフトのシネベンチ R23 を回して、CPU 使用率、温度、消費電力でサーマルライト社の CPU コンタクトフレームがマザーボード標準の CPU フレームに対してどのような違いが出るか比較確認しました。それでは早速比較結果を見ていきましょう。まずは CPU 使用率ですが、赤線の Before はマザーボード標準のフレームで、青線の After はサーマルライト社の CPU コンタクトフレームとなっています。CPU 使用率に関してはご覧の通り、両者の CPU 使用率の差はごくわずかで、ほとんど見分けがつかないレベルでした。CPU 使用率に関しては、マザーボード標準の CPU フレームとサーマルライト社の CPU コンタクトフレームの違いがほとんど影響しないことになりますが、この使用率 100% の質が違うということが以降の温度と消費電力でわかります。CPU 使用率の平均値では 1% の違いがありますが、誤差の範囲です。次に CPU 温度ですが、マザーボード標準の CPU フレームでは88度平均で、サーマルライト社の CPU コンタクトフレームでは80度平均と、CPU 温度でははっきりと違いが見て取れました。つまり、冷却性能が実際にアップしているということなのですね。そして CPU 消費電力ですが、マザーボード標準の CPU フレームでは1分弱は PL1 設定の 250W 付近で黙っているのですが、通常に 225W 平均に押しているのが見て取れます。一方、サーマルライト社の CPU コンタクトフレームでは、冷却が落ち着いている分、PL1 設定通りの 260W を維持してきています。CPU 消費電力の平均値は、マザーボード標準の CPU フレームで 227W の平均であるのに対し、サーマルライト社の CPU コンタクトフレームでは 252W 平均でした。そして最後にシネベンチ R23 のマルチコアスコアの比較がこちら。マザーボード標準の CPU フレームで 38,400 ポイント。サーマルライト社の CPU コンタクトフレームでは 39,195 ポイントで795ポイントも性能がアップしています。ということで、今回のような簡単なベンチマークでも、インテル12世代と13世代 CPU 対応のマザーボード標準の CPU フレームでは、CPU 大化倍紙問題があり、CPU の冷却に影響していることが確認できました。そして、サーマルライト社の CPU コンタクトフレームへの交換で、CPU カバーの歪みを修正した結果、冷却性能が上がったというか、むしろクーラー本来の冷却性能が発揮できるようになっていて、性能もアップというやることずくめという結果でした。サボテンは PC の組み立て直しが億劫で、半年以上もマザーボード標準の CPU フレームでは、ゲーム中に瞬間的に100度に到達して、サーマルスロットリングをたびたび起こしている状態で使っていましたが、
サマーライト社も CPU コンタクトフレームは1000円弱で販売されていますので、特にこれからハイエンドの i9-13900 系での PC を構築したい方であれば、本来の性能を出すためにも必須アイテムと言えそうですし、比較的熱い i5-13600 系以上の CPU を使っていて、なんだか CPU 温度が急激に上がる現象や、サマースロットリングしている状態であったり、オーバークロックでの性能向上を目指すために冷却性能をアップしたいなどであれば、導入の価値はあるとお勧めできます。はい。ということで、今回は CPU コンタクトフレーム交換は Before and After での違いを検証してみましたが、多少なりとも参考になっていれば嬉しいです。ではでは、今回はこれまで。またねー。バイバーイ。